ナナです。カルディってすごく今人気ですよね。私の教室の近くにもあって、お散歩がてら毎日のようにチェックしているわけではないんですけれども、何かあるかなというふうな感じで見ています。その中でも私が必ず買い置きをするっていうぐらい気に入ってる商品を今回お伝えしたいと思います。まずカルディさんに行って、このコーンフレークがあると必ず買います。こちらは何といっても砂糖を使ってないんですね。朝食にコーンフレーク食べてもらいたいな、食べさせたいなって思うときに砂糖が入っていると、これ食事なのおやつなのって迷うときがあるんですけれども、これは砂糖を使われてない、若干のお塩だけで仕上げてありますので、とても美味しいです。そしてこのコーンフレークもそのままのトウモロコシの味が引き立って美味しいので必ず買います。サイデンバッハさんのコーンフレークです。こちらオートミールです。オートミールはね、今人気で食物繊維が豊富だからといって皆さんと食事に取り入れている方いっぱいいらっしゃいますよね。いろんなタイプがあるんですけども、こちらは引き割りタイプで、このようなごまみたいな感じでね、このような粒タイプです。通常のオートミールと同じように使っていただいたらいいんですけれども、なんといってもこちらはご飯と一緒に炊くことができます。雑穀米のようになってとっても美味しくて、ご飯プラス食物繊維が同時に取れるのでとてもヘルシーです。こちら必ず買っています。こちらはバナナチップです。これはチップにしてあって、お砂糖があまり使われてなくって、自然のバナナの味がしてとても美味しいです。おやつにでもいいですし、食事にもいいですし、日持ちもします。こういうのが一つあると便利です。こちらも買っています。次はお菓子作りなどに使うゼラチンです。ゼラチンはたくさんの種類があるんですけども、こちらのゼラチンは何がいいかというと、ゼラチン自体がすごく美味しいんです。コーヒーゼリーなどを仕上げた時にゼラチンがすごく美味しいねっていう風に感じ取ることができるゼラチンです。こちらは 5g 単位で小分け包装になってて4袋入っています。ゼラチンというとだいたい 5g ぐらいで作るレシピが多いんです。その点こちらはもう小袋に入っていますので、そちらをポーンとした準備に使うことができてとても便利です。次は蜂蜜です。いろんな種類が売られています。どの種類を食べてもあまり癖は感じられないっていうと美味しくないのかなって思いがちなんですけれども、蜂蜜って個性があるので、何か間違って買ってしまうとわーっていう時があるんですね。あ、ちょっとこれちょっと苦手かなみたいなのがあるんですけれども、こちらのシリーズは何種類かあるんですけれども、どれも美味しいです。ご自分が確かめたいときは裏を原産国、そして何で作られているかっていうのが書いてありますので、そちらを見ながら選んでいただけたらいいと思います。滑らかでとても使いやすいです。こちらは高橋ソースさんの有機のトマトケチャップです。とにかく美味しいです。そして濃厚です。水っぽくなくって半分の量ぐらい、通常の半分の量ぐらいで仕上げることができます。チキンライスなどを作るときも半分の量でいくっていいですね。高橋ソースさんっていう国産のメーカーが作られています。老舗のメーカーでとても美味しいです。次はちょっとなんかあんこものが食べたいなって思ったときに、このようにねペーストしたものがパッケージされてて絞り出して使えるあんペーストなんです。これとても便利です。何が便利かというと甘くないんですね。中身が甘くないんです。何かちょっと自分でもう少しお砂糖をって言っても作り直すことができますし、トーストなどにキュッと絞って使うこともできます。最近はねあんこをあんまり食べないっていう傾向もありますのでね、こういうものはどうかなって思う方もいらっしゃるかもしれないんですけれども、試してみていただく価値はあると思います。少量ですし試す分にもいいと思います。とても美味しいあんペーストです。次はカルディといったらこのトマト缶です。こちらは本当に便利で美味しいですね。低価格もありがたいんです。トマトソースを作るときにはとても濃厚なソースになりますし、トマト料理がとても美味しく仕上がります。ちょっと料理が苦手だという人もこちらの商品を使っていただくととても美味しく仕上げることができます。濃厚なトマト缶です。こちらはいつもストックしています。最後は何といってもカルディコーヒーファームという名前がついているぐらいカルディのコーヒーですね。私はいつもペーパーフィルター用に 200g マイルドカルディを引いてもらっています。とても美味しくて、そして癖がないですね。飲みやすいです。どなたに出しても美味しいねって言われるこのマイルドカルディをいつもペーパーで引いてもらっています。小袋タイプもあります。一つずつパッケージされてて同じものが味わうことができます。こちらもとても便利です。そしてこちらのカフェオレです。カフェオレにする
アイスでもホットでもいいものなんですけど、濃縮タイプです。こちらお店の仕上がりになります。とても美味しいと思います。今回はこのように人気のカルディの商品をお伝えしました。私の気に入ってる商品なんですけども、皆さんもお試しになってみたことはあるでしょうか。もしなかったら一度お試ししてください。一度お試しになってください。